まさか最後の最後にこんな高難易度コンテンツが残ってるなんて。ちょっとヤシトラ、なんでこんなことなるんだよ。やったことないよ、ろくにヒーラーなんか。アリス、あぶねえ、あぶねえ、あぶねえ。何とぞヒールの歩道、何とぞ何とぞよろしくお願いいたします。何とぞ何とぞ、いつもヒールしてくださってるヒーラーの方々もありがとうございます。も頑張っていたヒーダメージとかはちゃんと軽減するようなアビリティやって、重たい技とかはなるべくダメージ軽減してね、体力の減りを減らして、ちょっとでもねヒールの大変さっていうのを軽減させていければなと思っておりますので、頑張っていこうと思います。これより物語が大きく進展するためクエストバトルに続けてカットシーンが連続して再生されます。十分にプレイ時間を確保して進めることをお勧めいたします。なお、このクエストバトルでは新コードが保存され、ある程度まで進めてから敗北した場合、途中から再挑戦することができます。他のクエストバトルに挑戦してログアウトすると保存された新コードを破棄されますので、ご注意ください。へー、今までにないな。めちゃくちゃ長丁場のバトルか？それか、普通に死にうる難易度なのか。またここに来ようとはな。シャーレアンへの要請が断られたことは聞いているね。帝国が何を企んでいるのか、どう対策を立てればいいか、見通すことはまた難しくなってしまった。そんな五里夢中の我々に敵は最大戦力をぶつけてきた。苦しい状況だが、今は全力を尽くすしかない。それが未来を作るきっかけになると信じて。何のことはない。俺たちが必死なのはいつものことだ。今回もまた同じようにやりきるだけさ。しかし急に力強い演説をぶつな、迷いは晴れたのか。私はまだ迷いの霧の中にいる。だが曖昧な心にそれでいいと言ってくれた人がいたんだ。前に進もうとすること、それこそが必要なのだと。気づくのが遅いのよ。最初からみんな、あなたはそれでいいって言ってたじゃない。こいつは頭がいい割にバカなところがあるからな。立ち止まるつもりもないのに進むべきかと悩むんだ。ま、らしいとは思うがな。さあ、俺たちも戦場へと向かおう。テロフォロイの軍勢はすでに侵入しているらしい。私は敵兵の精神汚染を解くことを優先するわ。できるだけ無力化するように心がけてみて。敵の行動目的は未だ謎のまま。皆様、夢をお気をつけよ。ルナオーディンを撃つ。オーディン戦ったことないのに。オーディン俺戦ったことないんだけど。
間に合わんかった、回復間に合うかと思ったら動いた方がよかった。めんどくせえ、もうめんどくせえ、途中から再開あってよかった。避けて回復やったか。ちょっとやしとらなあなあなんでこんなことなるんだよ。やったことないよ、ろくにヒーラーなんか。左側であれが出えへんのつらい。一覧あーって言われます。こんなところでつまずく。これもドローもシールか、ヒールか MP か。イージーにはしない、絶対にしない、絶対にしない、絶対にしない、意地でもしない。サンクレットが死ぬ、サンクレットが死ぬ、ヤシトラもやばい、お前ら自分で回復しろ。なんで血脈が回復するんだ。リジェネか、自分の自己のあれか。あ、自分も死ぬ。あ、MP がない。あ、アタッカーもっと軽く出せよ。やばい、オーバーウォッチの時の俺みたいになってる。やばい。でもヒール頑張ってんだから早く倒してくれ。痛い。自分でデバフが。ヒーラーは無理かもしれません。まだ左側に体力見えてたらまだマシになってくんのかな。あのパーティーメンバー組んでる時の体力は、もう実際の体を見てなくても状況わかるような。送ってもらったこれのクロスバーのやつ見た時、オクラハテ使える。右側全部その1番から8番の人をターゲットするっていうマクロになってたんだよな。理由が分かったわ。MP がないです。 MP がないときはアラガンブリザじゃん。アリズあぶねえ、あぶねえ、あぶねえ、痛い、自分もやばい。
さか最後の最後にこんな高難易度コンテンツが残ってるなんて。ちょ、流しプレイヤーと思ってたぞ。一方その頃、冒険者たちは異形の蛮神ルナイフリートと対峙していた。何とぞヒールの歩道、何とぞ何とぞよろしくお願いいたします。何とぞ何とぞ、いつもヒールしてくださってるヒーラーの方々もありがとうございます。今回の経験を経て、僕はヒーラーの人たちに対して頭が上がらないということに気づきました。本当に本当に感謝しております。この度も何とぞアルフィノ君よろしくお願いします。そして今後一緒にプレイするであろう人たちのヒーラーしてくれてる方々に、すべての者たちに感謝をよろしくお願いいたします。本当に、はい、何卒何卒よろしくお願いいたします。よし、では頑張っていきましょう。ある日の君も本当にちょっと大変とは思うけども、俺も頑張っていった。ヒーダメージとかはちゃんと軽減するようなアビリティやって、重たい技とかはなるべくダメージ軽減してね、体力の減りを減らして、ちょっとでもねヒールの大変さっていうのを軽減させていければなと思っておりますので、頑張っていこうと思います。おめえは軽く出せよ、マジで。やれや、お前。軽く出せよ。行くぞ。多いな。エスティアンとも。黒の竜血。なんで分身するの？とても素晴らしい火力を出してくれました。彼は期待以上の仕事をしてくれた。ありがとう、エスティニアン。ありがとう、ありがとう。感謝しかない。この世のありとあらゆるものに感謝。アルフィナさん、本当にありがとうございます。よく耐えてくださってます。本当に感謝です。感謝しかないです。なんて素晴らしいヒールだ。素晴らしいぞ。ありがとう、アルフィノ。アルフィノ、ありがとう。ありがとう、ありがとう。素晴らしいヒーラーと素晴らしい DPS でした。ありがとうございました。このご恩は必ず必ず忘れることなく、お前は死ね。おやおや、ここまで抵抗するとは予想外でしたね。計画を早めるつもりでしたが、失敗失敗。まあ、構いません。少しばかり時間がかかるだけのこと。いやもう本当にヒールって素晴らしいな。骨のおかげで俺たち死なずにいるんだから。いやもう頭上がんねえ。もうこんな一平卒に対してもヒールしてくれるし、いやもうヒーラーって最高だな。
帝国万歳。これ帝国軍か。アリゼ、精神汚染された者たちは。できる限りは治療したわ。ポークシーを持つ術師たちも全力を尽くしてくれた。でも全員を救うことは。断言するけど FF14 やってきた中で一番疲れた、そして一番価値観が変わった。ふう、まさかこんなことになろうと。暗い顔をなさるな、暁の勇者たちよ。観音体得、帝国に連れ去られた同胞すべての帰還はかなわずとも、少なからぬ者たちを正気に戻すことができた。我らが同胞を救うため、そなたらが死力を尽くしてくれたことは疑う余地もない。だからどうか顔を上げてくれ。私はまだ未熟だけど、これからもまっすぐ走っていくから。伝えてくれてありがとう。あなたたちの言葉に私の方が救われたわ。決して完全なる勝利ではない。それでも私たちはきっと前に進んでいる。ここで立ち止まってなるものか。そうだろう。一歩踏み出そう。ああ。素敵なヒーラーさんたちの力も借りて、一緒に。お、月だ。ここでシャドウブリンガーズ来ます。おー、終わったー。